はい、皆さんこんにちは、キムリンオーディオです。アルトワークス君のアーシングをやった際に、一過性ですが、エンジンのかかりが悪くなったよというところで、今度は同じスズキのこれ MR ワゴンですね。エンジンの中を見てですね、同じようなところにこのようにアースポイントがありますので今外しました。結構ネジもうちょっとネジ見てみますか。結構ネジもう、腐食してますんで、せっかく外したのですからちょっと新しいネジに、変えようと、思います。それではまた同じように元通りに取り付けてですね、同じようにこの車では多分出ないとは思うんですけど、いやーちょっと狭い。よいしょ。工具、10ミリ。すいません。よいしょ。あんまりエンジンルームで工具とか部品落とすとですね、下まで落ちてくれればいいんですけど、途中で変なところに引っかかったらですね、それこそ本当に面倒なことになりますんで細心の注意を。よし、これでいいだろう。でちょっとこれホーンが邪魔だったんで、ちょっとこうまた元のところにこう戻しておきます。じゃあちょっと一回これでエンジンをかけてみましょう。よいしょっと、ブレーキ踏んで、今ちょっとベルトのスリップオンとかしましたが、走行距離もそこそこ走ってる車なんで、致し方ないなと思うんですが、ちょっとこの車では特に、問題はなかったですね。多分、あれは一過性だったと思います。ちなみに今の外気温、今日北海道めちゃめちゃ暖かいです。今14度。14度といってもやっぱり今日はなんかポカポカ陽気ですね。直射日光も当たって、で今日は4月の29日、今11時26分、ということで、もう一台ちょっと車を引っ張り出してですね、同じ鈴木車ですが、ちょっと車種違うんですけども、似たようなもんかなということで、同じ兆候が出るかどうかをちょっと確認しましたが、この MR ワゴンにつきましては、特に問題ありませんでした。結局どうなるのかと言いますと、そうですね、今の段階で分かっているのは、まず外気温、水温、そういったものの条件もあったでしょうし、またこれもたまたまアースポイントの、部分を外したおかげで、パソコンじゃない ECU の部分の、最初のうちにちょっと一瞬誤作動じゃないですけど、何かがあったというのがたまたま重なって、そのような、エンジンの、かかり方になったのかなと思います。ということで、この個体、MR ワゴンについては特に、症状は出ませんでしたので、もしかしたら僕の車だけなのかなと思います。じゃあちょっとついでに、よいしょっと、今の現状ですね。
エンジンかけてみます。はい、まあとりあえず、まあまあ、あの不具合とまではいかないんですけども、そういったものはもう発生 しません。ですからもしかしたら本当にこれ僕のこのアルトワークス君個体の何かがあったのかもしれません。まあ、アーシングはですね、まあ、ちょっとまあそうですね、一回外してまた走ってまたつけてっていう形をしたんですが、そうですね、まだ上まで回しきってないんですけど、あのなんかトルクが出たような気がします。やっぱこのエンジンのトルク特性って下から出てるみたいなんで、なんか軽とは思えない、加速っていうんですか、どしっとしたトルクフルな、まあ、加速感をする車だなと今、思っております。今のところ、まあ、自分これ、症状出ませんので、これで今日、まあですね、もう一台の車で実証したんですが、それも問題ありませんでした。まあ、もう少しそうですね、もし何かあの皆さんの方でなんかこういうのがはどうなのとか、まあ、そういった関連のものがもし情報とかありましたら、またあのコメントでも、またご指導していただければ嬉しいなと思います。まあ、オーディオが趣味なんですが、車も、そこそこ、まあ、やったりとかしてますんで、またあの今後ともよろしくお願いいたします。それではもうすぐお昼ご飯になりますので、皆さんまたよろしくお願いします。